休憩しませんか？何かご用でしょうか？馬体はいい感じですね。嬉しそうですね。を開始します。阪神の舞台は初夏のスポットライトに浮かび上がり、扇子が揺れています。宝塚記念、いよいよスタートです。今年もあなたの、そして私の夢が走ります。どんよりとした阪神競馬場に開く、あなたの夢はディープインパクトか、片野愛知か、私の夢はカンパニーです。果たして先頭に行くのは？3番片野愛知が先手を取りました。これを追って4番ダイワメジャーであります。1番コスモバルク、外を通ってシルクテイマス、
その後ろでやりましょうか。9番バランスオブゲーム第1コーナーに向かいます。12頭カンパニー、そしてそのうちに成田センチュリー、11番東海カムカム、そしてその後ろからリンカーン、黄色い帽子にご注目ください。これが一番人気のディープインパクト、ファスト立山、ここにいたハットトリック。今日は最後尾から前の方は完全に固まった片野愛樹が先頭です。ダイワメジャーがその後ろ、前前での競馬シルクフェイマスと柴田騎手、内を通って9番バランスオブゲーム、1番コスモバルク、ほとんど馬体が合っています。ちょっと離れて8番カンパニーであります。そのうち2番成田センチュリー、そしてその後ろから東海カムカム、それから7番リンカーン、ディープインパクト、徐々に差を詰めます。それから離されまして6番ファスト立山、そしてしんがりからハットトリックでやります。片野愛樹がレースを引っ張るようになりました。そして2番手に4番ダイワメジャー、さあ阪神競馬場は大歓声であります。ディープインパクトは2番手、このまま抜け出すか。この辺りでディープインパクトがかわした。大外から強襲東海カムカム、3番手にコスモバルク、先頭竹豊とディープインパクト、内か外か。3位はもう渾身のムチさばき、並んだところがゴール。何かご用でしょうか。ただいまより投票受付を開始します。各地の強豪3歳馬が夜の大井を駆け抜けます。3歳ダート王決定戦、ジャパンダートダービーのスタートです。ゲートが開いた。なかなかいいスタートを切ったようでありますが、果たして先頭に行くのは。先手を取ったのは7番ナイアガラ、欧州クラウンが上がってまいりました。内から1頭サンキューウィン、それから3番ヤマタケゴールデン、ウッドストーンがその後ろ、その内からは8番バンブーエール、11番サワラ1番。まもなく第1コーナー、その後ろ3馬身くらいあってフレンドシップ、そしてもう1頭チャンス到来、1番人気のナイキアースワーク。さあ気合はどうなんだ。第1コーナー右にカーブを取って、第2コーナーキングトルネードがそのうちにいます。そしてその後ろからトネノキング。もう一度前から整理してみましょうか。先頭は1番サンキューウィン、積極的に行きました。7番ナイアガラ、1386メートルの攻防です。ナイティアースワーク馬群をさばききれるかどうか。まだ先頭サンキューウィン、ナイティアースワークが間から突っ込んでくる。外を通ってサワラ1番、先頭はサンキューウィン、捉えるか。サワラ1番間から1頭ナイティアースワーク、先頭は11番サワラ1番。ナイティアースワークが差を詰めてくる。ナイティアースワークかサワラ1番か、わずかに内か。
以上のように確定しました。クエストを達成しました。クエストを達成。